うわー、偽物みたいだよ。うわー、すごい。なんか怖い。怖いね。やけん今日耳鳴りがするっちゃう。今日も耳鳴りするの？今日めっちゃ耳鳴りする。台風。やばい。めっちゃ戻ってきた。戻ってきた？ほら、本当だ。すごい。すごいね。めっちゃクリーミー。また買おう。素敵です。ありがとうございます。プルメリアのお塩ですか？お塩ですね。はい、ソルトになりますね。フーチバーガーの沖縄でいうよもぎなんですけど、はい、あとレモングラスですね。こちらは精油を入れてあります。よかったら。すごい。感じでいかがでしょうか。わあ、すごい、ありがとうございます。ワインですね。